はい、おはようございます。北海道米田です。ご報告です。今この抜き板外しているところですね。これから抜き板外してビス外して、でここ掃除して、今まで使ってた穴をシーリングで埋める。でそれから寸法を測って、抜き板を押さえる。で抜き板を押さえてから、最後にこの胸板金を取り付けるというような順番で工事していきたいと思います。というような感じですね。じゃあご報告です。今古い抜きを全部取って掃除してビスを抜いて、で今まで使ってたビス穴をシーリングでしっかり防水したところですね。これから抜き板の設置に入ります。もう一度やって。今下穴開けてるところですね。でこれからビスを入れます。入った OK という感じで取り付けています。